速報日本の浦和レッズさん、欧州王者のマンシーさんに果敢に挑むもしっかり行く。これが世界というのを見せつけられたな。引きさすがの強さだわ。レッズは3位しっかり取るぞ。西たってしての選手たち足早すぎる。レッズの選手たち運動量すごそうだったし、せめて少しでも日までに休めたらいいなという気持ち。試合前のウォーカー見て体のデカさに驚いたよ。あんなのとバチバチにやり合ってる三笘とかって本当にすげえんだな。さすがのレッズでも引きの壁はでかかったな。前半良さそうに見えたけど結局はフィニッシュまで持っていけてないしな。引き23本に対し、レッズ1本かいな。引きとレッズ、試合見れてないけど、スタッツがえげつないことになってんな。これが世界トップの選手と金を持った引きです。